はい、なおたんです。こんにちは。こんにちは。はい、今日はですね、お墓参り行くんですけども、はい、その後にね、稲川町をちょこちょこ回ろうかなと思ってます。はい、稲川町は兵庫県でも大阪にね、はい、一番寄ってるところで、そうね、楽しみたいと思います。最後までお楽しみください。はい、まずは墓参りね、ちゃんとお供え物持ってきてますんで行くぞ夏スイカ、はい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 、ハイランド松本ハイランド。お父さんスイカ好きじゃなかったんじゃない？そうかな、知らんけど。中本柏店さんにやってまいりました。焼き鳥が美味しいということでね。4台ぐらい、コーチンって書いてるよ。ほんまや。と営業時間が9時から18時。数年前にね、コメントでとにかく美味しいですよって教えてもらったんでね、今日は予約してます。こんにちは。こんにちは。焼き串が100円で生串が80円。あ、もう砂ずりとハートと、もう売り切れ。すごい早いな。10時やけど。ガムズとかな、ね、骨、玉ひも、丹波地様、そせらげんだって。うん、もうやっぱり予約しといた方がいいですか、いつも。そうですね、ただハートとかは最近取れる数が少ないので、はい、おろしとかの方に回っちゃうので。ああ、そうですか。生肉 も、はい、もう焼き鳥も週末は予約しといた方が無難だから。そうです ね、はい、ありがとう、はい、ありがとうございました。はい、いやすごいね、もう売り切れがこんだけあるとは。そうやね、ヒネとかもあるしね、はい、ちょっと変わった部位もね、なかなか今ね、手に入れへん時あるっていうことやったけど、うん、焼きの分は焼いてくれて、うん、タレはつけずにね、別でつけてくれはるので、うん、このまま焼き直して食べてもいいし、タレをね、後でつけてもいいし、うん、ね、じゃあ夜ご飯に楽しみに。はい、はい、はい、やってまいりました。空からコンペイト、はい、蒸しパン屋さんやねんけど、蒸しパン、うん、ね、はい、かわいいのよ。インスタ女子がこぞってね、ここまで来て、ね、ここ来たかったみたいでね手前にしようかね、うん、ずらっとあるような感じですけど、何台かな、1、2、3、4、5台ぐらいかな。5台ぐらいですね。でね、以前はね、ランチとかお茶もされてたんやけれども、今はテイクアウトと雑貨販売のみです。ああ、そうですか。はい、営業時間ね、10時半から15時半、木金曜日プラス不定期ってなってるから。インスタグラムね、お持ちなので、そちらの方にね、はいはい、臨時休業が出るみたいです。はい、あー、嬉しい。嬉しいね。嬉しいね。蒸しパンと雑貨、はい、空からコンペイト、こんにちは。蒸しパンを15個以上購入されるか前日まで温めての私もできますよ。へ、うわー、おしゃれ。わ、ほんと、かわいいね。すごい、印象。はい、うん、値段もやっぱリーズナブルやな。うん、うん、薄やな。こんな蒸しパン見たことないわ。一種類ずつ全部食べてみたくなってくるね。うまいね。うん、あ、
アレルギーのことあるから書いてくれてはるね。あ、そうか。はい、どうもありがとう、ありがとうございました。蒸しパンと呼んでみますか。なんという可愛いビジュアルでしょうか。大きさはね、うん、あ、そうやね、握り拳よりもちょっと小さいぐらいのミニサイズなんですけれども、はい、ちっちゃい、ね、これだったら 2,3 個パクパクっといけそうな感じ。そうやな、うん、これがいちご、ミニいちご150円、はい、でこれがオレンジ140円、あ、10円安いね、これ、はい、これがミニチョコ130円、はい、ミニチョコ130円、はい、ラムレーズンバターが170円、うん、お、高っ。すごい。こしあん抹茶、これが160円、うん、あ、これもそこそこなんですね、はい、でも100円台で収まってると嬉しいよね。それは値上がりして、最後は、ま、紅茶レモン、紅茶レモン150円。え、じゃあ一番安いのこれですか、チョコですか。ミニチョコやね、私が食べたいなと思った。うん、さあどれいきますか。もうチョコですよ。紅茶レモンいってみましょう。いただきます。いただきます。チョコの味のね、蒸しパンです。白いのがちょっと粉だと振ったんでね、甘くなってますけど、うん。意外とね、しっかりした生地感。そうやな。うん、だからといってなんか中がパサパサとかそんなのないですからね。しっとりになってます。そんなに甘ったれる感じでもないし、うん、美味しい。今日のね、昼のランチここでいただきたいと思います。のんびり屋さん、駐車場こんな感じでね、うん、で、こっちね、はい、あっちかな、あーずっとね、大野山っていう大野アルプスランドってね、一回行ったんですけれども、はい、そこのふもとのね、カフェなんですけれども、うん、ランチがメインだね。あ、こんにちは。おはようございます。うわ、素敵。あ、素敵。そこがね、景色がいいですかね。あ、本当やね、あ、ほんま大きい窓で。そうやな、ここでいただくか。いいですか、2人ですけど、いいですか。すいません。わー、ありがとうございます。予約が入ってないので。あ、はい、そうですか。はい、ありがとうございます。あ、いいね。わー、いいね、ほんと。はい、こちらは大野さんね。はい、700円でランチ食べれるって。そやな、ありがたいよ、ね、うん、ありがたいよ。裏面にはドリンクメニュー、まあ喫茶店でこうカフェとして読むのも十分ね、うん、いいんじゃないかな。あー、すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、来ました。これがのんびりランチよね。うん、700円、うん、はい、スープがついてますんでね、うんうん、コーヒーと、うん、でスイーツつけるとそれでも1000円。卵焼きあるわ、だし巻きかな、うん、いただきましょう、うん、はい、いただきます。はい、そうか、うん、そうね、なんかいい香りしててこれ、なんやろ、これが聞こえて、いただきます。なんかな、なんでしょう、それ、なんか、進んでんのかな、餃子っぽい、うん、パリッと揚げ落としてるよ、中にね、うん、お肉とシソが入ってる、はははは、うん、いいね、うん、なんか春巻きか餃子の皮で揚げてんのかな、うんうん、あ、おいしい、カリカリで、うん、ご飯、うん、これ茄子のせやな、茄子やな、さ、うん、炒めてみたいかな、味噌炒め、うんうん、うん、おいしい。もうこれ中高年大好きなやつよ。あれ、ちょっと待って、それレンコンあるんちゃう、うん、うわ、それ大好き、私レンコン揚げたやつ、はいはい、夏野菜のね、揚げたやつね、うん、これズッキーニかな。あ、そうかな、うんうんうん、はい、こんな感じです、うん、なかなか満足できんちゃうかな、これ、うん、うわー、いいね。あ、何から食べようかな、私は。これこれも美味しい。ごぼうとね、人参の和え物やけど、細く切ってごまの風味が、うん、あ、美味しい、美味しいな、うん、あ、こ
美味しい。味噌かな、うん、もうね、これはね、あんまし量食べられへん、中高年やね、野菜たっぷりやしね、うん、女の人が絶対好きで、あ、スープ、玉ねぎね、コンソメスープ、うん、コンソメです、ベーコンと玉ねぎ、うん、あ、ほんと、おいしい、おいしいな、うん、卵焼き何気にこれハートマークじゃん、ハートマーク、かわいい、あ、これどうやって焼くの、これね、長く焼いて切ってこうに合わせてん、へぇ、あ、まあ、これ美味しいわ、ね、香ばしい、うん、野菜中心の感じで、うん、ね、食欲ない夏でもこれやったらしっかり食べれそうね、うん、先生、ごちそうさまでした。ありがとうございます。ごちそうさま。美味しかったね。中高年にね、ジャストのね、量。ああ、そうですね。特に女の人にはね、うん、もう十分な量です、うん。よく食べる男の人はちょっと軽いかな。ただその後デザート1000円でつけとけばさ、あ、それだったら十分。しかも消費税込み込みで今日の700円これね。あ、そうか。安いよ。はい。でね、店主さんもね、あ、優しいですね、ものすごい感じのいい人、はい、女の人2人で、うん、今日はね、そんな感じでした、はい、お休みも時々あるので、あの、電話して予約した方がね、無難かな、はい、よかったらね、来てみてください、うん、来てみてください。稲川の道の駅やってまいりました。はい、ちょっと変わってるかもしれんからね、偵察です、うん、で、なんか売ってるんだよ、蜂蜜、お野菜見ときましょうか、はい、あ、そうそう、スイカ、またでかいのあるやんか、1200円、安いな、これの、これのに稲川スイカって書いてるけど、ミラクルスイートやっけ、そんな名前ついてる、ミラクルスイート初めて聞いたね、もう午後やからだいぶ減ってるな、うん、本当やね、うん、ブドウも売ってる、本当、650円、長野パーク、へえ。稲川のなんか椎茸園もあるって書いてあるね、これ原木椎茸、うん、あ、結構入ってるね、ビッコのやつやで、ナス、あ、すごい、ジャンピーみたいなのある、うん、岡山のジャンピーみたいな、万願寺やで、これ、うん、すごいね、そう、でも稲川新鮮野菜、青唐辛子だ、こっち100円、これ買おうかな、ああ、玉ねぎ小ぶりだけど130円、でも結構お安いんかな、250円な、うん、でね、あの、こちら稲川の道の駅、お盆の時期はね、お盆用のお花をね、特設の前に出てすごい安くで売ってるから、ああ、うん、いいよ、うん、カラフル、かわいい、これ330円、うん、うん、ほら200円やで、こんだけ入って、うん、溶けないアイスくずが、あ、ほんまや、こん中でやってんの、うん、で、またなんか気になるやつ、うん、あ、美味しそうやな、これハート型で面白いな、何これ、パンやって、これも、へぇ、あ、ね、これもアップルデニッシュ、へぇ、なんか増えたね、いろいろ増えたな、うん、美味しそうな、パウンドケーキか、うん、これもいいやん、ドーナツ、うん、あ、変わった形のドーナツ、星形になってるわ、うん、流星ドーナツやって、鳩山セットとかあるよ、ほんまや流星ドーナツとパウンドケーキ、あー、面白い、面白い、これ映像やね、映像もこんなあったっけ、前、うん、めちゃ本当、たくさんある、うわー、すごいこれ、ハムカツ、何これ、とんかつとか、里山バラエティボックスサンド、うん、これ何、あんバターイイナボ、どら焼きにバターが入ってんねや、あんみつに後でさ、ソフトクリームかけてくれるんじゃない、そばソフトって書いてあるね、あ、くずばあった、これか、いちご、みかん、ラムネ、抹茶、あずき、ゆず、ゆず、あ、これか、うん、まあ、美味しそう、私はラムネしようかな、うん、凍ったらこのままやったらアイスやねんけれども、溶けても、うん、溶けたらなんかくず餅のプルルン感で食べれるんだよね、そうやな、うん、食べてて溶けにくいんですよね、ソフトやったらブニャッとするなっちゃうけど、これ硬いからな、崩れて落ちへんからね、はい、うわー、綺麗な、うん、ラムネ、うん、入ってるね、ラムネが、いただきます、はい、うん、冷たい、うん、それほど
あのキンキンにアイスじゃなくて冷たくないから歯が染みへんわ。あ、そう、うん、あんだけ種類あるからね、なかなか好きなの探すのもいいんじゃない、うん、これ、うん、私はみかん食べます。あ、折れそう、折れそう、折れる折れる、ほんまや、みかんがついてるからや、折れてしまってね、そのみかんがね、うん、難しいな、みかん、うん、みかんが大きいからね、餅が、この餅が柔らかくなっていいね。多分な、買ってすぐ食べたり、溶けてきてるからね。うん、やが柔らかくなって、うん、こぼさんかったな。よくこぼすけど、相葉さんね。誰がこぼすって。あ、みかん凍ってる、美味しい。うん、あ、あ、いいかもしれん、オレンジの方が。うん、これも美味しいけど、これ食べてみ、食べてみ、オレンジは美味しいけど、うん、くず餅の方はこっちの方が好きかな。 あ、これラムネ味美味しいやん。美味しいね、さっぱりこうスキッとするやん、ね、うんうん、はい、晩ご飯です。焼き鳥いただいてみましょうか。うん、こっちが皮で、うん、でこっちが、うん、そのままやる。で、はい、こっちはね、タレを、付属のタレをつけてみました。はいはい、うん、じゃあこっちからいってみましょうか。はい、はい、あ、美味しいわ、ほんま。ほんと、うん、あの塩コショウのバランスいいよ、すごく。うん、あの全然パサつかずにね、あ、しっとり焼き上がってる感じです。うん、うん、じゃあタレいってみます。いい、テリアは、いいね、タレも。そんなに甘くなかった、うん、あの、醤油辛くないタレだよね。あ、ほんと、なんか美味しいな、これ。ちょっとピリッと、うん、甘さ控えめな感じ。うん、もちのきで買ってきた玉ねぎを、はあ、神様のもらっただしで煮てみたのと、はい、ちょっと万願寺唐辛子を焼いてね、はい、おかか醤油で食べます。はい、うん、どうぞ。いや、なかなか良かったね。うん、これはちょっと少なかったね。うん、8本やったら、うんうん、はい、今日はね、墓参りの後ね、稲川町楽しみました。道の駅稲川のね、うん、周辺30分以内でね、全部回れるところなので、そうですね、はい、うん、あの、行きやすいですよ。はい、サクサクっとね、行ってみてください。うん、はい、はい、では最後までね、視聴していただきありがとうございました。ありがとうございました。ではでは。